뭐다? すいません、この豚野郎ラネコください。あ、2つ。はい、ノーマルで、ノーマルでいいです。普通で、はい、ありでいいです。まだ、まだ歌ってほしいんだけど、窪塚来てたんだよね。どうぞ。うん、いけたろ。 怖いよ、窪塚かっこいい。窪塚がかっこいい。やっぱりそういうこと？うん、そういうことよ。はい、ありがとうございます。ささやくっぽい。うん、まあ、窪塚がかっこいい。ああ、なるほどな。そうそうそう。そうなの。花柄も大好きで、最近のブーム。花柄。しかもそうだな。 花柄ブームなんだ。実食。いや、これ食えるかな、こんなに。 今日は仕事の方がやってるのが分かる。わかる。前年末はもっと、今日、ホモカツか、あの、あっちの、ホモカツの、あの、人とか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 、あ
第3位。
だって今回は別にはもう腹いっぱいそんな願っただったもん。でも確かに初めて二郎食いに行った時食え願った記憶がある。これ食えねえじゃんと思ったもんな。今普通にちょっとあれ普通に食ったぐらい。確かに普通にちょっと食ったかなみたいな、弁当さなんが弁当やっちゅうのに鶴子さんそばにできたかなぐらいだけど。ああでもいいな、立ちやすぎだったんだよ。ああ結構すぎだな。星いくつ？星 2.5。 あ結構高いじゃん。5個中な。あ5個中な、うん、止まんなかったじゃん。 2.5 けだろ。あ 4.5 4.5 結構高い。5でもいい。結構高い。マジで。ここでもいい。あのあちゃー達也っていうラーメン屋さんもんね、あって東京さ行ってもんなんだよ。結構割と味付けあんで好き。でもさスープもっとは濃いの好きなの。スープ結構濃くね。濃いっていうか油っぽ。うん、甘いラーメン油っぽ。苦いはんだ。あパンチある。じゃあ気持ち長いよ濃いやつ。あーそうじゃラーメン好きだったの。なんやつ。ジローだ。ジロー系っていう。ジローってあったスープだったっけ。うん、あ、分かんない。ジローはもっと焦がしたんと香りするここでねえな、もうジローなんだ。うん、野菜も、野菜増し食ってみる。分かる。野菜増してか梅がったつかさ、わーできこんなちょっと言うかな。美味しかった。醤油系、醤油、背脂、もやし、ちょっとキャベツ、山盛りニンニク。山盛りニンニク。ニンニクって強えよな。ニンニク、ニンニク。私今ニンニク。私も今ニンニク。ガーリック大鉄だよ。GD だよ。あ、かっこいいじゃん。かっこよ、GD いる。わわわわ。